さあ、始まりました、太田圭一さんの君は天然色の、アコギギター弾き語り講座になります。この曲を演奏するにあたってはですね、非常にハイコード、バレーコードが多いので、ちょっと初心者の方には難しいかなと思って、中級者用と、書かせていただいておりますが、初心者の方でもですね、このバレーコードを克服するためにですね、頑張ってもらえたら嬉しいなというふうには思います。では早速中身に入っていきましょう。じゃあイントロからやっていきましょう。イントロはですね、出てくるコードは3つだけ。 E、 それから A、 それと B で、この A と B はね、ハイコード5弦7弦になりますので、ここをしっかりねビブラート音を出せるようにしてください。で、これがきちんとできるとね、左手のカットが有効にできるようになります。でリズムの刻み方なんですけども、ジャンジャカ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 、まあこれをねどうメリハリつけるかは人それぞれだと思いますので、特に正解があるわけじゃないんですけど、僕の場合はこうしてます。ジャカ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 ジャンジャカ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 でしょうか。はい、続いて A メロですね。基本的には D をルートにしたコード展開なんですが、いろいろ変化させながら弾いてます。なので、ちょっとなかなかね慣れないと難しいかもしれませんけども、ちょっとやってみていただければと思います。タンタカタンタカタンタカタンタン、D をですね、7フレット、これが D なんですけど、それの変形ということで、1弦ごとにね音を変化させながら弾いていく、そういうやり方ですね。で、ジャンジャカジャンジャカジャンジャカジャンジャンジャン、ちょっと早くやると、唇と音が鳴らせて、
1フレットの3弦だけ押さえて1回指を他外しちゃってください。チャーチャーチャーですね。続いて B メロですね。まあ、コードは最初はまあちょっと4つのところで、そこまでいければと思いますけど、まあ、全部は、ハイコードで弾いてます。で、まあ、弾き方いろいろありますけども、タタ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 っていうね、三連符を意識した弾き方がいいんじゃないかと、僕は思ってますんで、そういう弾いてますが、もうちょっとね、メリハリつけてカットで、弾くっていうのもいいかと思います。例えば、まあ、歌いながらですんでね、皆さんそれぞれやりやすい方でやっていただければと思います。僕の場合には、ベース音を響かしたいので、ちょっとそこだけね、工夫してみました。僕の場合 G の音は、薬指、それから、F シャープの音はもうこっちの親指で弾いてます。はい、次は2番に戻るんですけども、まあ、弾き方はね、1番と一緒ですんで特に新しく付け加えることはないんですけども、まあ、ちょっとね、せっかくなんで、まあ、こういう弾き方もあるよということで、ご覧いただければと思います。机の端のボラの指写真に垂らしかけて、ジャンジャンジャンっていうのはその違いだけですね。まあ、いくつかバリエーションがあると、何回か繰り返すのも、飽きられないようにできるかなと思いますので、まあ、いろいろ試してみてください。はい、次ですね、B メロからサビに行くところですね。コード展開としては、今より眩しい日ですが、この後ね、いろんな音が入ってるんですけども、なかなかね、ギター1本では全部は表現できないので、この場合はこうしてます。わかりますかね、まあ、D の、1弦を離したら、Dadd9 になりますので、まあ、こんぐらいかなという感じですね。まあ、いろいろ、工夫してみてください。で、いよいよサビですね。まあ、サビはそんなにまあ難しくないと思います。かつ、まあ、ローコードでやっていこうと思ってますので、こんな感じですね。まあ、これは右手でカットしてますが、まあ、バレエコードでね、左手のカットでもいいです。続いて感想ですね。まあ、結構ここ僕の感想大好きなんで、ちょっといろいろね、演奏自体は難しいんですけど、皆さんにもチャレンジしてほしいなと思ってます。ほとんどハイコードです。じゃじゃまあ、ちょっとね、このバレエコードの移行難しいかと思いますけれども、まあ、練習すればね、必ずできると思いますので頑張っていただきたいというのが一つと、
もう一個、まあ、味付けしたい方はですね、まあ、カズーという楽器がありますので、まあ、ちょっとそれでね、あの口で音を出しながらやるっていうのもいいかなと思います。まあ、こういう楽器ですね、わかりますかね。はい、単に笛で、まあ、吹けば音が出るっていう、まあ、簡単な楽器です。まあ、ちょっとそれをね、ハーモニカホルダーに、まあ、つけて、まあ、吹くわけですね。で、まあ、あのギターのですね、特に弾き語りの場合はその感想をね、どうやるかっていうのがいくつかテーマとしてあると思うんですけども、まあ、こういうね、特にそのそんなに気を取られなくても大丈夫な楽器、まあ、カズーみたいな楽器をうまくね、挟んでいけば、より、なんていうのかな、多様性がある演奏ができるんじゃないかと思います。でしたけど、まあ、あのこんな感じでバスなぎにはなるかと思いますので参考にしてください。はい、感想の後はですね、また歌に戻って繰り返していくことになりますが、ちょっと最後の、終わり方だけ、ちょっとやっとこうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。土の子たかしでした。